ーの Welcome to ドリサどうもドリサのハチとハルピョンとタツンでういはい、今日はこのティッシュを使ってくしゃみを出して一番小さな音で止められるの誰か選手権。よし、行くぞ。レッツゴー。おうではまずハッチからいきます。レッツゴー。あではハルピョンいきます。出すんだ出すんだ。ジョー最後タツンです。はい、頑張ってください。頑張ってください。ハルピョン素晴らしかったからね。涙出てきた。こうなるか。なるか？出せない、まず出せない。出すところですね。出ない。入ってはい、ということで今日の格言こちら。せーの。くしゃみって小さく出すの難しい。はい、ということです。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。あご視聴ありがとうございました。りがとうございました。チャンネル登録&グッドボタンよろしくお願いします。お願いします。アンチでもコメントしてください。はい、お願いします。